お、来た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 、もう抱くぞこれ、抱いた、おっしゃ乗った、満月なんで昼は厳しいかなと思って、明日が満月なんですけど今日もかなり月が明るくて、今4時半なんですけど、4時半から8時ぐらいまで、夜っていうか明け方を釣ろうかなっていう感じでやってきておりますので、ちょっと光栄でございます。で今日もあの大きいか、もうハリイカ始まってるんで、でっかい1キロ2キロを狙ってエギングしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。頑張ります。それではでは、朝のこれもう結構マジで一投目で食っちゃないとかな、夜見えんよね。ちょっとライトつけるか。見えない。お、めっちゃいっぱい魚おる。ん？めっちゃ潮の流れ早か、もしかして。風もほぼないし、めっちゃ釣りやすいですね。もうすっかり夜が明けちゃいましたね。朝まずめ、ちょっと潮ゆるなっとんね。ちょっとベイトの慌ただしかね、釣れそうね。のんびりしとらんもんね。結構この足元におるベイトがなんかゆっくり固まって泳ぎ寄るときとかはあんまりなんか海の中が平和で、今みたいにこう散らばったり、お、めっちゃ潮かな、散らばったり、こうなんかバタバタしてる感じの時は結構いろんな魚が捕食モードの時が多いですね。さあ来い、1キロ。これ7時にチャイム鳴るってどんだけ早起きや。流れだいぶ緩くなってきたね。やっぱりちょっとエギの、エギの姿勢がしっかりしてるときはやっぱ釣れるよね。あんだけバンバン右に走ったときね、完全に潮止まっとんね。これが動き出すタイミングで釣れる。どのくらい、多分10分15分ぐらい、5には多分どっちか釣れるはず。当たった、お、乗った、15分かからないったね。あれだ、もう負け。なった。あら、もったいない。ドラゴンきつかった。出よったよね。出よった。ああ。
まあまあ一回もう一回ちょっと激流だったのが少しマシになって、しっかり流れの中でボトムさえ取れて、右の姿勢だけしっかりできれば釣れそう。さあ来い。もうちょっとね、満月夜が終わったんで、もう朝間詰め、ここがチャンスよね。ここしかないかな。おっしゃ、来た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 。まあ、お、まあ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 、よっしゃ、朝間詰め来たよ。そんな重量感ないけど、バシッてイカパンチのあった。さあどのくらいのサイズが上がってきてくれるでしょうか。やっぱりちょっと潮の落ち着いた時やったね。どのくらい、あーまあでもかわいい、かわいいサイズ。表側にかけてしまったよいしょ。あ、まあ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 、思ったより大きいやん。どのぐらいでしょうか。700?100 ぐらい。よし、じゃあよいしょ、ちょっと上がってみよう。ついてきようないったかな。615、595。まあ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 、いいやん、いいやん、全然いいやん。よかった、とりあえずね、坊主逃れ、うん、朝から頑張ったけど、うん、とりあえず一杯目ゲットです。当たる。今イカがおったような。お、来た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 。もう抱くぞこれ。抱いた。あー、もう一回よね、絶対抱くよね。はい、お疲れ様でございました。あれ、喋れてない。お疲れ様でございました。もう渋いね、やっぱりね。満月、満月、まあ今日が満月なんですけど、ほぼ満月の日上がってからはもう全くね、やっぱりちょっとね、打つところとかがまあ甘いのかもしれないですけど、なかなかちょっとやっぱり月が落ちて太陽が昇ってからはちょっと厳しかったなっていうところが、今回の兆候でございます。まあなんとか朝ね1匹出たんで、まあなんかバラした人もいたけどまあよかったんじゃないの。まあもうちょっとね、夜中から多分やればね、夜の分も連れとったってやろうけど、夜はちょっとお酒飲みたいんでね、12日とかは無理です。なのでこれからもデイエギングを中心にやっていこうかなと思います。僕の釣りは昼でございます。昼でございます。はい、昼専門でやっていこうかなと思います。いや、夜もするかもしれないですけど、ってな感じで、今回はこの美しい海をバックに、この美しい海を皆さんに
ご覧いただければもう今日の昇降は成功なんじゃないかなっていうところですね。はい、そんな感じで今日はこちらでこれで締めたいと思います。もし動画が良かったらチャンネル登録、高評価、コメントもお待ちしております。ではさようなら。